ああ、そういや例の店。あのパスタが最高にうまいって評判の店な。俺クーポン券もらった。うわ、行く相手いるのかよ。俺もいねヘルクと2人で行ってきたらどうです？なんで2人なのよ。みんなは行かないのかい？ 오늘의 주인공은 누구인 걸까요? 이분은 왜 달궈지고 있는 거지? 俺たちの気遣いを無駄にするな。気づけ、ほら気持ちに気づけ。それ以上なんか言ったら叩きる。おお、隊長が怒ったぞ。 아무래도 이 거인이 주인공이겠군. そのお店一緒に行ってくれないか？じゃあ行こうか。 코노 방구미와 휘휘 노 스폰서 노提供でお送りします. 오늘도 마왕이 토벌된 평화로운 세계. 역시나 그는 다름 아닌 용사였군요. 덕분에 새 마왕 선발대회가 열립니다. 大会はどうなっている？昨日予選が終わったところでございます。今大会参加者の平均レベルは45。人間どもの大地を手に入れることも叶うかもしれん。妙なやつがいるの。何か底知れぬ力を感じる。彼は今大会の優勝校、人間の勇者でございます。 분명 마왕 토벌한 그가 왜 여기에? 人間の勇者だと？なんでここに人間がいるんだ？人間はダメだろが。ダメなんですか？今の気持ちを一言お願いします。人間が憎い。 엥? 이분 뭐라는겨 지금? あんなの演技に決まっているだろが。嘘つきの顔だろが。勇者いいぞ。 어이가 없어서 기어이 폭발해버린 그녀. 아, 이분은 제국의 사천왕입니다. 落ち着いてください。あっちゃ！ 한편 놈에 대한 정보를 얻기 위해 인간 나라의 스파이를 투입했는데요. 이상하게도 보이지 않는 사람들. 그리고 오늘은 준준 결승이 있는 날. 新魔王決定戦試合開始です。10段のタワーを完成させること。 이번 경기엔 살짝 비밀이 있었는데요. くそ、これは非常事態だ。あ、ひらめきました。早いな。トランプタワーです。勇者にはこのツルツルのトランプを用意いたします。 네, 그렇습니다. 승부 조작이 있었죠. ヘルク選手、こういったのは苦手なのでしょうか。ヘルクめ、だいぶ苦戦しているようだな。この一件で力を出せず敗退してしまう選手には申し訳ないな。後で選手名簿を。集中しよう。 뭐야 이거? 그냥 반칙 아님? 아무튼 이걸 세어버린 헬크놈. ちょっと反則じゃないの？わわわ。反則？バカ言っちゃいけねえな。ただトランプを積み上げるだけの勝負だと思っていたのか？え？いいかよく聞け。タワーを守りながら敵のタワーを崩す攻守一体の種目。俺たちはどんな手段を使ってでもタワーを守るべきだった。 이상하게 논리적이네. 何あのデタラメ男。そんなわけないじゃない。そう負けねえぞ。選手同士を戦わせたのだ。奴はこれを狙って。落ち着いてください。なんでそんなに冷静なんだよ。バカ！ 이후에도 경기마다 계속 이기는 헬크놈. 이번엔 직접 심사해 보기로 하는데요. うまい。準決勝進出です。一言お願いします。楽しい。くそ、料理うまかった。料理うまかった。 공과 사가 철저한 분이셨군요. 그녀가 고민에 빠진 그때 그저 신난 개똥이와 헬크놈. 勇者ヘルクは高額な賞金首。ああいうのとは本当に関わりたくないわ。罪状は弟殺し。 그녀에게 보고 중인 이 사람은 첩보 중인 이 스파이의 쌍둥이 언니. で、その弟とは何者だ？魔王トール様を倒した勇者でございます。魔王を倒したのはヘルクではないのか？これお前の兄弟か？そうだよ。ヘルクよりずっとイケメンだな。そうだろう。アメリオ様、魔王女が。 인접 마왕성이 함락됐다는 소식이었죠. 이 마족들의 위계 시스템을 보자면 각지에 성이 있어 마왕들이 부임하며 4명의 사천왕이 그들을 통솔하는 느낌. 아무튼 이상한 게 쳐들어왔다고 하는데요. 次はここだ。結界の強化と戦闘の準備をしておけ。
그러거나 말거나 신난 개똥이와 헬크놈. 일단 대회는 계속 진행되는데요. 人間たちの様子がおかしい今一刻も早くヘルクを追い出さなければあんな露骨な仕込みではダメも黙ってないぞさああれではまともに走ることもできませんよ 역시나 이번에도 운영진의 조작질. 어쨌든 레이스라는 걸 시작합니다. 3、2、1各馬一斉にスタートを切りません 이제서야 안심이 된 것일까요? 그녀는 ヘルク選手全く動けない選手にどの馬が与えられるかはくじ引き次第。どう考えても運営の仕込んだ罠ね 여전히 출발하지 못한 헬크놈. そうか、スタートの大砲の音にびっくりしたんだな。お前は体こそ小さいが内に秘めた大きな力を持っている。 오히려 먹문미를 위로 중인 헬크놈. 障害物気合入ってんな。医療チームもいますのでどうぞ死ぬ気で挑んでください 슬슬 선두도 정해지는 것 같은데 おおさっきまで全く動かなかったヘルク選手がものすごい勢いで追い上げていますあの小さな馬のどこにそんな力が待て待て待てなるほどなるほどじゃないダメなのが破壊した 아니 반칙 아니냐고 이건. 급한 대로 조치를 취하겠다는데요. これですってんころりんだな。あとはあっちに爆弾をセットして終わりです。すんだバカヘルク選手難なく突破せめてまたがれ 승마인지 달리기인지 알 수 없게 된 경기. すぐそこまで来てるじゃないあいつ足まで速いわけ お先に。 그러고는 혼자 냅다 뛰어가 버리는데 보고 있던 개똥이 나도 질 수 없다. ものすごい速さで走り出しましたもう3位でいいわそのスピードはヘルク選手以上 마족의 미래가 이들에게 달렸습니다. 마족들도 뭐 걱정은 없어 보이는군요. 그녀만이 걱정하는 안타까운 마계. 그때 언니 요원이 보고를 하러 왔는데요. 함락된 인접성에 대한 보고였죠. 城内への潜入は成功したようです敵のリーダーと思われるものを発見したとのことです奴らは何者なんでしょうかどちらにしてもこのまま放っておくわけにはいかない 그녀는 빨리 지원을 가고 싶었지만 헬크놈 놔두고 가자니 그것도 걱정. だいぶお困りのようだね。その声はアズドラか僕に考えがあるんだが聞いてもらえるかな。 이래서 굴러가겠냐고요 마계가. 암튼 그의 제안은 뭐였냐면 ウルム城を奪還したものを新魔王としよバカな奴は人間だぞう。エルクがその敵を倒しウルム城を奪還したというのなら少しは信用してもいいとは思わないだろうか。 말이야 그렇지 걱정스럽기만 한 그녀. 決勝戦の種目を発表しますウルム城の奪還ですしかしご安心くださいとても強い助っ人が同行することになっております運営の案だよろしく頼む 결국 그녀가 동행하기로 한 거군요. 그리고 이렇게가 결승 선수들. この人どこかで 암튼 이제 결승전을 치르러 갑니다. ここは私に任せていただけますかな。 이놈은 또 뭐 하는 놈일까요? 結界張るなら早くしなさいよどんどん増えてきたわその低い声は出さないとダメなわけおい結界発動までどれくらいかかるんだ30分くらいですかね。 깔끔히 정리하고 다시 이동 중인데요. 지름길을 통하기로 했죠. 하지만 곧 무서운 몹이 등장하는데 私の超強力な結界で。それは30分かかるだろうがお前たちは下がってこいつはよく知っている。 호기롭게 홀로 나서는 헬크놈. 問題ありませんよ。ご覧なさい。ケンそういやあいつ試合中もずっと拳だったような。 短い
剣を抜くタイミングおかしいでしょ。剣がすげえ短え。 암튼 무사히 빠져나왔으면 된 거. お待ちしておりました。これまでご苦労であった。もったいないお言葉です。 그렇게 비밀 통로를 통해 모두는 성내로 무사히 들어왔습니다. 緊張してきたぜ。静かにしないか。お前もだ。頭を隠せ。 적들 앞에서 긴장감 1도 없는 애들. これはチャンスじゃないですかね。だろうがこっそり見ろ。もう気づかれたようです。 이런 놈들한테 어찌 성을 맡길고. 어쨌든 유일한 정상인이 먼저 돌격합니다. 놈은 그녀에게 다가가는데요. 待てエディル。 힐크는 이놈을 알고 있는 듯한데요. あ、知り合い？さすがです。ヘルクさん。 힐크는 역시 인간의 첩자인 걸까요? 自我をなくさずに済んだみたいだな。俺も覚醒率は高かったみたいです。間違いない。翼の兵士は人間だ。だが覚醒とはあれが人間の本来の姿だというのか。戦えば戦うほどより覚醒し強くなっていくのがわかるんです。まさか全ての人間が覚醒したわけじゃないだろうな。人間の力を思い知らせてやっ 이 누님의 종족 특성은 신체 재생. 그래서 불사자라 불린다고 하죠. 片翼を失っただけでだいぶ動きが鈍くなったわね。黙れこの化け物。失礼なやつね。顔が良くても性格がクソならクソ野郎よ。 순식간에 날개를 다 잘라버린 불사 누님. 이제 그녀가 마무리를 하려는데요. いつか貴様はいつか必ず倒すぞ。死になさい。ヘルク。 역시 이놈 인간 쪽 첩자였군. なんだ。なぜ仲間を。 흡사 독전대를 운용하는 것 같은 놈들. ちょっと何が起きてるのよ。みんなすぐここから離れるんだ。ちょっと何なのこれ。 어째서 갑자기 땅이 꺼져버린 거죠? 사상자가 날 일은 아니었지만 성의 결계석이 있는 이 최하층에 정체 모를 포탈까지 열려 있었습니다. なんで人間が高度な術を使えるのよ。吸い込まれたらどこに飛ばされるかわからないぞ。おお、結界だ。お黙りなさい。私は今集中している。 그래도 이번엔 한 건 했네 이 아저씨. 하지만 근본적인 해결책은 아니었는데요. 長くは持たないってこと？お黙りなさい。あんた本当は余裕なんでしょ。今集中をなくされちゃ困る。私がゲートの暴走を止める。おそらくあのゲートは結界石から力を得ている。危険すぎます。方法はこれしかない。 그녀가 공격을 시작한 건데요. さすがだわ。次の一撃で決める。 아 씨펄? 어떤 새끼가 던졌어? 네가 던진 거지 힐크노마. ゲートが閉じる。ファミリア様。閉じちまった。 そんな。 그녀는 어디로 가고 있는 걸까요? 예외 없이 이세카이 전생인 건가? 독이 가득한 마개보다 좋은 것 같은데? 와 나도 가고 싶다 이세카이. 大陸の端まで来てしまったのか。 근데 힐크놈은 보이지가 않는데요. いた。何してんだこいつ。この家を建てたのか。なんだこいつ。こんにちは。分かったから少し静かに。 거참 귀신 같은 놈일세 힐크놈. 戦うか。ここで。ここはどこかの島らしいんだ。大陸の端じゃないのか。 한 바퀴 돌아봤더니 섬이었다는 건데요. 그래도 전생한 건 아닌가 봅니다. しまっ。余計なことをするな。大丈夫。何がだ。 마계로도 잘 가보자고 하는 힐크. じゃないだろうが。お、早い。 그녀는 슬슬 헷갈리기 시작합니다. 이놈이 나쁜 놈 같진 않단 말이죠. お前は敵じゃないのかヘルク。
バミリオちゃんの捜索だ。バミリオ様を見つけ出すのに何年かかるか分かりませんよ。 한편 그녀가 사라진 걸 알게 된 붕대왕. 人探しの術を使う。すごい本当に何でもできるんですね。木像と地図を用意しろ。よい。 목상의 위치가 그곳이라는 건데 立ち止まった場所が。どこ？地図の外じゃないですか。どうしようね。 그런 그녀는 저녁거리 잡는 중. 하지만 헬크놈 생각에 혼란스럽기만 한데 奴は味方なのか。それならばなぜ翼の兵士をかばった。どうするべきか。引き上げるんだよ。 생각에 빠져 잡힌 줄도 몰랐던 그녀. 다 잡은 걸 결국 놓쳤죠. 諦めちゃダメだ。 뭘 잡아온겨 지금? 정신 차려 임마. おやすみ。気をつけるんだよ。 오늘도 댕청이와 즐거운 무인도 생활. 댕청이는 그새 배도 만들었죠. 배 구경하다 보니 기울어진 햇님. だいぶ疲れているようだね。なあ、なんだい？どうしてゲートに吸い込まれた私を助けようとしたんだ。なんでって仲間だからに決まっているじゃないか。君たちは人間の俺を受け入れてくれただろう。俺はすごく感謝しているんだ。警戒していることに罪悪感を感じる。俺はもう一人だったから。かつての仲間はみんな敵になってしまったからね。やはり一人で生きるのは辛い。 이놈 새끼 사람 헷갈리게 하네 계속. 암튼 얘기가 좀 많이 길어졌죠. もう部屋へ戻ろあ、なあヘルク。う。ん？友を敵に回してまで戦う理由は何だ。俺が肩をつけなきゃならないんだ。人間はもうこの世に存在すべきではないんだ。 날개병들이 또 쳐들어온 것이었죠. 気をつけて。奴らが第二の魔王かもしれないわ。勇者覚醒率の高い翼の兵士よ。お前らいろいろ詳しいみたいだな。 이번엔 대장 같은 놈들이 셋이나 왔는데 불사누님과 개똥이로 감당이 될까요? 強い。応戦するぞ。 불사누님 혼자로는 안 될 것 같은데요. エディルがやられたのも納得がいく。情報を吐かせるまで殺すなよ。分かっている。 지원도 없고 이들로선 답답한 상황. かかれ。 まさか。 언니 요원이 현장에 나온 거였군요. 그리고 증언은 더 있다고 하는데요. 援軍は？私たちだけですよ。 누가 봐도 붕대왕이군요 이 사람. 그는 뜬금없는 제안을 하는데요. 戦とは多くの悲しみを生み出す愚かな行為。共存の道を探そうではないか。魔族と共存だと。バカな。 그가 하는 말이 먹힐リが 없었죠. 俺たちは王の命に従い攻めてきている。どうやっても戦うつもりか。それが使命だ。やむを得ん。なんだこれは。 これは木を操っているのか。千の勇者が一瞬で。 알고 보니 이 남자도 촉수의 달인이었군. このままおとなしく降伏してくれれば助かるんだが。イスティ。いた。城壁上。違う。 狙いは私たちじゃない。 이번에도 아군을 정리하는 놈들. 포로로 잡혀 허튼 소리 할까봐 독전대처럼 운용하는 게 확실하군요. 근데 놈들이 소멸하자 마치 혼 같은 게 빠져나가는데요. 勇者たちよ、やられてしまうとは不甲斐ない。一刻も早く魔族を滅ぼすのだ。 이놈들 이제 보니 부활하는 거였군요. なんだこりゃ。まるで召喚しているみたい。アズドラ様、アスタから連絡入りました。 암튼 잠시 소강 상태인 이곳. 서로 정보를 통신하는 중인데요. 翼の兵士が蘇ったのは間違いなさそうです。どうするんですか。これはかなり深刻ですよ。緊急作戦会議を始めます。まずは
こちらをご覧ください。 누가 요새 상황 보고를 종이로 하냐. 그래도 유능한 우리 총무. 깔끔하게 정리한 그녀의 보고에 붕대 없는 붕대왕이 작전을 지시했죠. 蘇る力は術によるもの。その術者を倒せば術の効果は消える。まさかそう人間の王だ。 이로써 대전제를 잡은 붕대왕은 시급히 해야 할 일이 또 있었는데요. 再度ゲートを作り出せば行く先はバミリオちゃんと同じになるはずだ。これを 큰 포탈은 열지 못하지만 작게나마 열어 템 좀 주려던 건데요. おお、よし成功だ。本アイテムをゲートに。アズドラ様大丈夫ですか？ 스텔 하는 게 이리도 빡센 마법이었는데 그 게임의 그것은 고증이 잘못된 걸까나. さあ次は結界石の修復だ。ちょっと休んでください。 야이씨, 그거 이 누나 건데 어쩌나? 火が消えそうだ。ただいま。早くしないと火が消えてしまうぞ。今の紙は何だ？ 이 새끼를 확. 이제 배도 만들었겠다. 높은 곳으로 방향 좀 보려는데요. ここからでも大陸は見えない。戻れるのか？いや、戻らなければならない。 그때 눈에 보인 수상한 건물. 뭐요? 손뭉탱이 엄마 집에 온 건가? ボケちゃん。よく来たね。ババ、こんにちは。ああ、こんにちは。が、ババアは禁句だと言っただろ。 이분이 집주인이신가 본데요. 두 사람은 일단 길이라도 물어봤죠. ああ、いいだろう。教えてやる。おお、ありがとう。北西にある。北西。アン、これで帰れるぞ。すぐに立とう。 하지만 길잡이가 꼭 필요하다는 누님. 途中厄介な海域があってな。そこでシカンゴという獣が役に立つ。なるほど。絶対に見つけなきゃダメだな。ただしめったに現れないからな。ところでどんな姿なんだい？ 바로 요놈이었죠. 그래서 헬크놈이 다시 잡으러 갑니다. さてご飯の支度でもしようか。あなたは一体何者なんだ？あなたは元は大陸の帝国のものではないしょ。 내가 봐도 이상하게 닮은 것 같단 말이지. 그보다 헬크를 조심하라는 누님. 奴はお前の強い味方となるだろう。だがいつまでもそうとは限らない。あの男のうちには負の感情が渦巻いている。夢忘れるな。お前の連れている男は大きな災いを招く可能性を秘めているということを。正しい選択を。 누님의 무서운 얘기도 끝날 무렵 シカンゴ3匹必要ないだろうが話してやれ。決してくじけてはならないぞ。 아니 배는 언제 개조한겨? 辛く厳しい戦いになるだろうがお前ならきっと乗り越えられる。 어디선가 바다 냄새가 날 것 같군요. 저녁거리 찾던 문어가 나온 건데 よし。よーしじゃない。何する気だ。お前絶対飛びかかる。 아무래도 통하지 않는 물리공격. 마법을 써야 하나 고민하지만 俺は大丈夫。今のうちに逃げるんだ。そいつを倒しても渦に巻き込まれるぞ。 하지만 그의 결연한 표정에 일단 벗어나기로 선택하는데요. 何やってる。海に潜るぞ。逃げろ。 통행료를 받아가자 조용해진 바다. あと少しだったじゃないか。あと少しだったじゃないか。 공짜는 없다라는 냉혹한 진리입니다. なぜだ。なぜだヘルク。なぜお前はここにいる。 분명 통행료를 받았는데 없었다. 私の心配者。何がゴールだバカ。なんで先に大陸に来てるんだ。すまない。めー。
어쨌든 모두 무사한이 됐죠. この話は終わり。準備をして早々に出発するぞ。まだゴールしてないよ。アンゴール何をしている。早くしろ。なあ 한편 계속해서 공격을 받는 제국. 見つけたぞ。勝負だ。6戦6勝。あんた本当に成長するの？よしじゃない。 이번에도 손쉽게 쫓아버린 그녀. 놈들은 아직 약해서 어렵진 않았지만 로그라이크라 점점 빡세지는 레이드였죠. アスドラ様、今回も無事防衛できましたね。そろそろ軍の増強しないと大きな被害が出始めるかもしれないな。 그리고 꼭 해야 할 일이 더 있었죠. 바로 이 사람 찾기 주문. バミリオちゃんの場所を示せ。結局は地図の外に。 드디어 지도 안에서 멈춘 목상. 붕대왕은 이제 수색대를 보내기로 합니다. 今日はこれくらいにして適当な場所でキャンプしよう。アン、後で少し時間をくれないか。アンに話しておきたいことがあるんだ。 제국에 거의 다다른 그녀 일행. なんだ話って。なあ、探検。勇者殺しの異名を持つ剣。これはその折れた剣心なんだ。これを君に預けたい。いざという時はこれで俺を。待てヘルク。正直私は最初お前を疑っていた。お前が単身で攻めてきたと思っていた。だが今は違う。今は敵じゃないと思っているんだ。 갑작스런 태도에 진심을 말하는 그녀. 잠시지만 함께 지내며 안심이 되었던 거죠. 時々感じる鋭い視線は君だったのか。そんな物騒なもの渡すな。だけどこれはアンに頼みたいことなんだ。これから俺のこと、人間の国で起きた全ての出来事を君に話そうと思う。 빨리빨리 얘기해봐. 나도 궁금함. ほら今日の稼ぎだ。あんなに働いたのにこっちだって苦しいんだ。やめてよ。痛いよ。ちゃんと受けねえと死んじゃうぞ。 동생을 괴롭히고 있던 귀족 자제분들. 형제에겐 하루하루가 이런 식이었는데요. 마을에 나타난 마물들의 습격에 형제는 부모님을 여의게 되었고 둘만 남은 형제가 선택한 것은 그나마 안전한 슬럼가에 사는 것뿐. もう行こうぜ。服に匂いがついちまう。兄ちゃん大丈夫。ああ大丈夫だ。俺のせいで血だらけだよ。兄ちゃん頑丈なの知ってるだろ。超回復状態。やっぱ兄ちゃんもすげえや。子供の頃からそれできたのか。なあ、得意だった。 그래도 겨우겨우 살아가고 있었는데 동생이 영양실조로 누워버리게 되었죠. 今夜あたりか。俺のせいだ。俺がもっとちゃんと食べさせておけば。運命と思って割り切るしかねえ。俺は嫌だ。クレスは死ぬもんか。 하나하나 아껴 모은 쌈짓돈을 들고 동생을 업은 채 무작정 나왔지만 開けてください。弟が病気なんです。お前、この大金どうした。守衛に知らせろ。窃盗犯だ。俺は諦めなかった。諦めたくなかった。ごめんね。いつも迷惑かけちゃって。必ずお医者さんを見つけてやるからな。クレスは兄ちゃんが絶対守ってやるからな。 어쩔 수 없이 살려달라 외쳐보지만 이들에게 돌아오는 건 발길질 뿐이었죠. くそくそ。どうしたよ。弟が病気で死にそうなんです。からかいたかっただけか。くそ。 근데 아빠를 모시고 온 거였죠. 馬車を出せ。しかしパーティーのお時間が。クレスは一命を取り留めた。救ってくれたこの人は貴族だった。 이 일로 운명이 소용돌이 쳐졌지만 형제에겐 어쩔 수 없었던 일이었을지. これ以上は持たない。絶対だ。バカ言うな。軍人ならば命果てるまで戦うや。やだ。死にたくない。第三歩兵部隊隊長のクレスだ。俺たちが盾になる。 실력부터 외모까지 엄친아로 큰 동생. おお、ここからだとよく見える。通りかかったらお前の姿が見えてな。元気だったか。今回もクレスは大きな功績を残したようだ。彼が活躍するたびに国が明るくなっている気がするよ。もしかしたら彼はこの国の救世主となり得る人物かもしれない。なんだか大きい話ですね。 참 좋은 귀족 아저씨였군요. 동생은 영예와도 발전하는 것 같고 신분차가 있긴 해도 뿌듯한 형입니다. 평화롭던 날들은 계속될 것 같았으나 兄さん、俺明後日にはまた遠征で王都を離れるんだ。しばらく帰ってこられないかもしれない。
特製スタミナ料理を作ってお前の帰りを迎えてやる。絶対に帰ってこいよ。 동생이 떠난 이후 대량으로 발생한 마물. 그 역시 징집되어 출정하는데요. 立つんだ。逃げるぞ。何なんだあいつは。恐ろしい敵だった。戦うことなんて考えられなかった。魔物の攻撃は想像を絶するほどに重く、一撃で意識が飛びそうになった。その時ふと思った。思ったより耐えられると。次の瞬間俺は反撃に出た。ただがむしゃらに殴りかかったんだ。そして俺は勝利した。 하지만 부대는 이미 괴멸 상태였죠. 수도에서 병력을 빌렸던 영주의 아들은 아쉽지만 홀로 복귀해야 하는 처지. 俺の力で一人でも救える命があるのなら救いたいんだ。俺は王都へ帰らずエディルと共に町を目指した。 도착한 영지는 이미 난장판이었는데요. 그러고 보니 불사누님과 싸우던 애였군요. 일단 들어와 본 마을. 生存者だ。我が政権で相手をしてやる。兵士ヘルク、魔物を倒しにこの町へ来た。私一人じゃきついなって思ってたの。ちょっと待った待った、そこの半裸戦士、なんであんな簡単に魔物を倒せるの？おかしいでしょ。おい隊長。 하다 보니 용병단을 만나게 되었고 이제 이들과 함께하게 되었습니다. あの厳しい日々でも彼らといれば笑顔が生まれた。最高の仲間だったよ。今回もまた厄介だったわね。ああ、それにしてもあなた本当に強いわよね。そう、昔から得意なんだ。私のお父さんもね、傭兵だったんだ。つまりね、私は戦士の家系ってやつ。戦闘では誰にも負けない自信があったんだ。でもあなた本当に強いわ。え？私ちょっと自信なくしちゃったし。 슬슬 둘이 분위기 이상해지죠. 全力出してあなたより弱いのが悲しいの。アリシア。でもね、あなたがいなければここまで戦えなかった。これからも一緒に戦ってね。了解、隊長。 그렇게 용병 생활을 한 지 어언 4년. 동생이 떠난 지도 그만큼 되어버렸죠. クレスが魔王を倒したという話を聞いたのは3週間後のことだった。しかし俺は喜ぶことができなかった。クレス！ 헤르크, 치명상을 입고 의식불명이었던 것. 대연자와 부관이 함께 있었음에도 마왕토벌은 쉽지 않았나 봅니다. 이 대연자라는 사람은 형제가 어릴 적 동생을 치료해줬던 의사이기도 했죠. 그러고 보니 노랑머리는 날개병 같은데. 암튼 분명 마왕을 토벌했다고 했는데 며칠 뒤에 습격해온 마물들. あんたら本当は逃げてきたんじゃないのか。王は間違いなく倒した。じゃあなんで魔物が現れるんだ。でたらめこいってんじゃねえぞ。クレス出てこい。俺たちを見殺しにする気か。クレスさんがどういう状態か知っているだろうに。 동생 욕을 듣고 있던 헬크는 ちょっと待って、あなたまさか。魔王を倒してくる。 정말 단신으로 마왕성에 온 그. 誰もいないのか。ああ、こら。僕のトラップはかなり危険だぞ。諦めろ。お前は俺に勝てない。 서로가 마왕과 용사라 오해한 둘은 자기소개부터 하고 대화를 이어가는데 마물들은 대지에서 자연 발생하는 거였고 마왕성이 그걸 억제하는 역할이었다네요. まさかそんな。信じられないのも無理はない。僕らが悪だとそう教え込まれてきたんだろうからね。 그러면서 붕대왕은 공존을 얘기합니다. 雷に打たれたような強い衝撃を受けた。それからアズドラと話をした。 본래 서로 공존하며 살아왔지만 인간 쪽에선 세대를 거듭해오며 마족은 아기라 단정 지은 뒤 계속해서 제국을 쳐들어 왔다는 것. 魔王トールはクレスに和平を持ちかけただろうか。穏健派のトール君と呼ばれるほどだ。アストラ、まだ和平の道は残されているのか。俺は戻るよ。一刻も早くみんなにこの事実を伝えたい。 그런 그에게 선발대회를 건넸던 붕대왕. 어쨌든 뭔가 희망을 안고 돌아왔으나 군중 심리로 돌팔매질을 하는 인간들. 마족이긴 했지만 그가 막아섰죠. こんなことまっとうな人間がすることじゃない。ふざけるな。黙れてめえ。彼らに敵意はなかった。和平を望んでいた。魔族をかばった俺は彼らの目には悪人としか映っていなかった。これは恐怖から来るものなのだろうか、それとも
人間の本質か。 소란을 듣고 나온 아저씨. 마족은 동정할 존재가 아니라 하는데요. 말이 끝남과 무섭게 변해버린 마족. この世界に混沌をもたらす存在、それが魔族。 날개 없는 날개병들인데요, 이건? 그리고 때마침 달려온 대장님. 魔族に惑わされるな。私を信じろ。王国は絶望とそして希望を与える発表を行った。我々には切り札がある。それは力の覚醒。王国は魔族と戦う意思を表明した。 그 뒤로도 레이드는 계속 몰아쳤으나 이들이 피해 없이 방어해냈죠. 状況は確実にいい方向へ向かっていた。みんなにはアストラとの話は伏せていた。お前たち二人だけか。隣の部屋に隊長がいる。 찾아온 사람은 동생의 부관. 待ってくれ。詳しく説明してくれ。あれはもはや人間じゃない。奴隷以下の存在だ。あれは国を滅ぼす。王国上層部は貴族を除く全てのためにその術を施そうとしている。近々大規模な覚醒化計画が実行される。そんなことをしたら国は 상상도 안 되는 뜬금없는 발언이었지만 동생이 재물이 될 거라는 말을 듣고 일단 그 말을 믿어보기로 하는데요. すまない。恩に切る。私も協力する。私も貴族の人形なんて嫌よ。アリシア。あなたはいつも一人で背負い込むんだから、もっと仲間を頼っていいんだよ。というわけで絶対にその計画を止めましょう。 그렇게 네 사람은 잠입을 하게 되었죠. 気をつけて。嫌な予感がする。こんなところで何をしているのですか？ミカロス様、どうかおやめください。 동생 옆에 대연자가 나타나는 거였는데요. 게다가 왕과 원로들까지 모두 있었죠. お前たちも気づいているだろう。私たちはお前たちの奴隷になるために生まれてきたわけじゃない。我々の家畜となるのがふさわしい。クズどもめ。この計画は国家の総意である。それに異を唱える者は罪とみなす。クレスは返してもらう。 여기서 꼭 이런 몹쓸 전개가 나오죠. 命ずる。反逆者を殺せ。クレス、やめろ。しっかりするんだ。 사실 이건 오래전부터의 계획이라는데 あの雪の日の出会いです。私は死にかけていたクレスの奥底に特別な力の存在を発見しました。 그날의 선택이 일이 될 줄이야. クレスとの出会いはまさに幸運でした。本当にレアな能力の持ち主なのですから、無茶をさせすぎて何度か命を落としかけましたが、カロス、火星を足手まといになるだけだ。最愛の弟を殺すことはできない。その程度の攻撃、クレスに危機はしない。 그가 하지 못하니 그녀가 공격한 건데 その剣、まさか勇者殺しか。 이분이 그 검의 원래 주인이었군요. 어쨌든 그녀 덕분에 해방된 동생. 覚醒戦士だ。奴らを殺せ。ヘルク、先に。すまない。 그 순간 바로 당해버리는 그녀. お借りしますよ。未熟。 이게 일반 검이 아니다 보니 어깨만 찔렸는데도 치명상이었죠. どうだろう。私たちの仲間になるつもりはないか。共に変えようではないか。この世界を本来あるべき姿に。ふざけるな。素晴らしい。 걸림돌이 될 그를 마무리하려는 놈. 正気に戻ったのか。反逆者ヘルク、殺す。おお、なんということを。殺せ。 안타깝지만 다시 조종당하게 되는데요. 형을 위해 마지막 힘을 다했던 듯. 役立たずのゴミクズが。ゴミクズだと。誰がゴミクズだと。
なんじゃこれは。どうした覚醒戦士、そいつを殺せ。 뿜어져 나오는 증오 담긴 살기에 높으신 분들도 정신 차리지 못하는데요. 그건 우리 편도 예외가 아니었습니다. 헬크 오늘 연기함 띄우는 건가요? 一人残らずから。私の剣があなたを苦しめてしまった。ごめん。違う。君のせいじゃ。 대신 놈들도 진정돼버린 상황. 覚醒戦士、そいつをヘルクを殺せ。大丈夫。あなたは私が守るから。 그렇게 정신을 잃고만 헬크. 다들 어디 있는지 혼자 있던 그. ヘルク。生き延びて。 어렴풋이 떠오르는 당시의 상황들. みんなが危険な目に遭っていたというのに俺は一体何をしていた。 그녀가 놓고 간 망토를 여미는 그. あなただって戦い続けて疲れているでしょ。何かしていた方が落ち着くんだ。どんな時でも手助けをしてくれる人という印象。おや、晴れたね。ヘルクは不機嫌な時が全くない。いつも笑ってる。あなたの笑顔は私をとても安心させてくれる。ヘルク。さっさとくたばっちまえ。 아, 안 돼. 금발이 보이는 것 같은데. おい、一生奴隷になると誓うなら考えてやってもいいぞ。ヘルク。 헬크는 어딨어? 빨리 와 임마. 왜 이렇게 꾸물거리는겨? 빨리 튀어와지. 斬首、もっと苦しめてやれ。地獄に落ちろ。火あぶりにしろ。 엄프를 어떻게 했길래 백성놈들도 참. 어휴, 다행이네. 마음이 바뀐 건가? 体が震えちまって言うこと聞かねえんでさ。お前か。俺の仲間をこんなひどい目に遭わせたのは。民が石を勝手に。私は一回しか投げていない。 지금껏 목숨 걸고 지켜줘 왔건만 돌아오는 건 고작 이런 거라니. 국민의 수준이 나라를 만드는 것. 깨끗하게 정상화 가자, 헬크여. ヘルク。遅くなってすまなかった。来てくれる気がしてた。すごいね、やっぱり。アリシア、ここを離れよう。魔界へ行ってみよう。仲間を助け出して人間より魔族の方がずっといい奴らかもしれないよ。ついていく。ヘルクの行くところならどこまでも。 둘을 응원하듯 눈이 내리고 이 아저씨까지 모습을 드러내는데 邪魔する者は全て倒しますよ。たとえそれがあなたでも。お前はここに来るべきではなかった。覚醒が始まったのだ。 그랬습니다. 이건 눈이 아니었죠. これが覚醒だと。 점점 괴물로 변해가는 사람들. 눈을 맞은 이상 그녀도 예외가 아니었는데 無駄だ。これはこの世のあらゆる物質に干渉されることはない。やがて雪は国全土に降り注ぐ。王の命だけに従う生物兵器として生まれ変わるのだ。俺はまだ諦めないぞ。諦めるものか。なんだろうね、これ。私を置いてどこかへ行って。ダメだ、諦めるな。お願い、あなたに見られたくないの。 찢어도 모자랄 흑막 새끼들. 私いや、見ないで、お願い、私を置いていって。大丈夫だから。 이들에게 기적은 일어나지 않았습니다. その剣で私を殺して。バカを言うな。できるはずないだろう。死にたいの。そんなこと口にしないでくれ。死ぬなんて言わないでくれ。 작가님 어디 있어요? 잠깐 일로 와보세요. わからなくなるよ。どんな姿になろうと絶対に君だとわかるさ。一つだけお願い、聞いてくれる？なんだい。笑って。あなたの笑顔が好き。どうか笑顔を見せて。わかった、わかったよ、アリシア。ありがとう、ヘルク。ほら、あの笑顔は偽っていたんじゃないか。
역시 용사는 아무나 하는 게 아니군요. 참 그는 본래가 용사이기 때문에 이 눈 같은 거에 영향이 없었던 것. いろいろと思うことはあるがただただ同情するばかりだ。俺の頼みを聞いてくれ。勇者殺しを受け取ってほしい。もしも俺が暴走を始めた時、君の手で俺を止めてくれ。返事をする前に私からも打ち明けなければならないことがある。本当の私は帝国四天王。必ずお前の期待に応えてみせると約束しよう。全て終わったら帝国へ来るといい。 서로의 진실을 이렇게 확인하는군요. 한편 붕대왕이 보낸 수색 때도 열심히 그녀를 찾고 있었는데요. 오래지 않아 바로 마주치게 됩니다. やっと会えましたち。よかったよかった。アズドラたちは大丈夫か。帝国ではなく人間の国の南側を目指すべし。 왜 때문인지 성으로 오지 말라는 붕대왕. 붕대왕은 다 계획이 있나 본데요. 王を討つのはこの二人だ。相変わらずデタラメな強さだな。俺たちも行くぞ。俺になるなよ。戦いなんてやめようぜ。殺し合っても楽しくねって。ヘルクだってこんな戦い望んじゃないと思うぜ。俺は貴様ら魔族が大嫌いだ。あら気が合うわね。 오늘도 여전히 투닥거리는 두 사람. 불사누님에겐 팬도 많았는데요. 불사누님은 이상형이 확고했습니다. 弱いところ弱い男が大嫌い。お前は殺す。絶対に殺す。俺が必ず。それ聞き飽きた。 이 사람 힐크의 그녀 아닌가? 암튼 무한 레이드에 시달리는 마계, 그리고 인간 나라에 잠입 중인 동생 요원. 순조롭게 임무를 수행 중이었는데요. またあの女にやられたのか。俺たちはただの王の駒。命令に従うまでだ。待て。どうした。侵入者か。むやみに戦略の内容を口にするんじゃない。ネズミは狭いところに潜んでいるもんだ。やばい。俺の魔法をぶち込んでやるよ。 다행히도 그녀는 들키지 않았지만 아무래도 저건 헬크 동생? 일단 날개병들을 피해서 조용한 곳을 찾아 보고부터 하려는데 部屋。おい坊主、何してんの？聞いてる？ 영애는 괴물로 변하지 않았네요. 私ね、ずっとここに閉じ込められていてね、みんなどっか行っちゃって、すごく寂しいんだ。 자기 딸만 안전하게 해놨나 보군요. 그래도 아빠와 달리 애는 착한 듯 수상할 텐데도 간식까지 나눠줍니다. バカバカアホ！なんでそんな無茶なことするのよ。敵が出したもの口にするなんてダメじゃない。そんなことでお腹壊さない。毒の話をしているの。でも任務は遂行しないとだね。侵入者侵入者。四天王がいなければこの程度。 벌써 성내까지 쳐들어온 놈들. 私には勝てませんよ。早い。残念。はい残念。 불사누님은 약하지 않다고. 少し遊んであげましょう。私の体再生できるんですよ。 이후 서로 한참 썰고 썰리다 재생 능력 경쟁에서 밀려버린 누님. 놈은 여유있게 승기를 가져가는데요. ここは俺に任せて先へ。ではここはあなたに任せるとしましょう。 붕대왕이 있으니 털리진 않겠죠? 四天王アズドラ。正直驚かされた。魔王を殺したのはお前だな。彼ら死ぬ間際まで和平を唱えていましたね。お前は絶対許さんぞ。厄介な。 그런 장난질은 안 통하죠. 容赦ないですね。 본인 마력에 본인이 당하게 된 놈. 붕대왕은 놈을 생포하려 하는데요. あの時はこんなものではなかった。戦場の最前線に立つ一人の少年。こんなものではなかった。恐ろしかった。あなたは人間の恐怖そのものでした。お前は誰だ？ 그 전장의 잡졸 중 하나였다던 놈. 붕대왕을 보고 공포에 사로잡혔던 놈은 그저 시체 사이에 숨어 있을 뿐이었죠. 미카.
誇りやプライドなどというものはみじんも残ってはいませんでした。あなたがいなくなることを祈り続けた。 그 뒤 알 순 없지만 저절로 각성되었고 그때부터의 목적은 자신의 왕국 건설. 1500년 동안 원기력을 모았다는데요. 그 마지막은 붕대왕에 대한 PTSD 치료. もはやあなたは私の恐怖の対象ではないようです。捕獲などとまだまだ甘かったな。あんたなんか両目潰されても負ける気しないわよ。 한편 이 둘도 계속 결혼은 중인데요. 하도 싸우다 보니 앙숙처럼 된 두 사람. どうだ、お前が強くなれば俺はもっと強くなる。追ってあげるわその心。二度と立ち直れないように。何度負けようとも構わない。お前とならもっとずっと。そして俺はお前を。タイム、なんでキラキラしてるのよ。え、お前とならって何？ならって誤解するな。違うぞ。お前の攻撃を何度も受けられたからちょっとテンション上がりすぎてたな。 싸우다가 결국 정들었구만 이놈들. 근데 얘는 조종당하는 게 아니었나? もしかしてこいつ王の術から解放されつつある。殺す。分かったわよ。ちょっと落ち着きなさいよ。王様の居場所教えてあげる。みんなに会いたい。私をここから連れ出して。 그래서 함께 방을 나왔는데요. 친구를 그리워하는 게 너무 안쓰러워서였죠. 그렇게 다다른 어떤 방. 何を勝手なことをしている廃国の王よ。 초장부터 너무 엄청난 곳을 와버렸네요. ファミリオ様、イスター。アスタ、大丈夫かな。あなたが私を殺せない理由をとくと味わうがいい。まさか 놈은 금지된 술법을 실현해서 날개병 MK2를 해금해 버렸는데요. 新世界誕生に必要不可欠な強大な兵力。撤退だ。全軍をウルム城へ。全てを相手にするつもりか。 붕대왕은 병사들부터 살리려는 거였죠. 様子がおかしい。人間なんかに助けられたくないのよ。お前に死んでほしくないんだよ。違うぞ。お前を倒すのは俺だ的な。ああ、分かったわよ。 그리고 밖으로 나온 1500살 할배. 마침 이들을 보게 되는데 근데 얘네도 은근 잘 어울리는 듯. 암튼 붕대왕 지원을 가고 싶던 그녀. もう一度私を運びなさい。調子に乗るな。あっそう。早く捕まれ。あんたもめんどくさい性格ね。 전장에서 적에게 마음을 주다니 하긴 불사누님이라면 어쩔 수 없을 듯. グズグズするな。ぐずったのはあんたでしょ。ヒュラ、お前は逃げろ。やはり兵に自我は不要ですね。マインドブレイク、新世界の戦士となれ。 혼신의 일격에 걸레짝이 되었지만 ヘディル、来るな。逃げろ。逃げるんだ。しっかりしなさい。あんた私に勝ちたいんでしょ。前にひどいことを言ってしまったよな。ごめん。死ぬなよ。私と戦いなさい。ヘディル。 자아를 다시 뺏긴 그가 온 곳은 결국 붕대왕 처리에 동원되었고 마침내 유효타까지 성공시켰죠. もうすぐこの世界は終わり、新たな世界へと。お前の思い通りにはさせんぞ。もしもヘルクと共に行動しているならば帝国ではなく人間の国の南側を目指すべし。 제국의 전초기지를 말하는 거였죠. 하지만 다음날 바로 습격당합니다. あの山を越えたらもうすぐ。おや、偵察隊。ルーフ先輩っち。ファミリオ様、お逃げください。まさかこんなところに魔族がいたとはな。 이 아저씨가 전초기지를 탄 거였죠. 두 사람도 빨리 가보기로 합니다. 元気そうだな。もっと疲弊していると思っていたが。 아들같이 키워줘 놓고 그게 할 말이냐? 놈들의 목적은 헬크를 폭주시켜서 전장에서 이탈시키려는 거였는데요. 最後にもう一度だけ忠告する。もう抗うな。どこか戦とは無縁の土地で静かに暮らせ。この戦いはもう俺一人の戦いじゃない。俺は人間を滅ぼす。愚かなる勇者ヘルクよ。
かり行くぞ。ヘルクの心の支えとなる友が 어떻게든 그를 무너뜨리려는 놈. その存在こそがおいヘルク、今私がやられたと思っただろう、バカ一瞬でヘルクを平常心に戻したあの魔族は一体 이래봬도 이분은 사천왕이라고. 비열함의 끝을 보여주는군요. 하필 그녀를 눈앞에 데리고 오다니. 어쨌든 잡병들을 그녀가 잡는 사이 헬크는 그 사람을 상대하러 가는데요. ヘルクは絶対に大丈夫。大丈夫なはずがないのだよ 그 말대로 살기를 뿜어내기 시작한 헬크.魔族よ感じるかこの絶望は乗り越えられない誰が耐えられるというのか俺のことがわかるかいアリシア。俺が無理を言ってしまったばかりに君を苦しませてしまった。 그녀를 쉬게 해주려는 헬크. 自らの手で仲間を殺す。そうか。くそ。同じ人間である俺が肩をつけなければいけないんだ。なぜもっとヘルクの気持ちになってやれなかった。なぜ気づいてやれなかった。邪魔はさせんヘルク、お前は本当は。 이 아재 아까부터 계속 방해되네. ヘルクはここで自我を失う化け物と化し暴走を始めるもはやそれだけがあいつの救いなのだよこれは勇者殺しか 마침 헬크의 살기도 사그라드는데요. 全て終わったら帝国へ来るといい。違う、そうじゃない。ヘルク、やめろ。 그의 환기를 끌기 위해 불지른 그녀. かけるべき言葉は救おう人間を。確かに絶望的な状況かもしれない。アリシアをその腕で抱きしめてやれたじゃないか。きっと何か救う方法があるはずだ。抗うぞ、戦うぞ。俺はお前は一人じゃない。今度は私がついている。 헬크의 사주엔 여복이 대단했다. 軽々しく希望を持たせるようなことを口にするな全てを知ったかのような口ぶりで絶望を振りまくな。結論は自分で出す。お前が決めるな。気の済むまであがくがいい。いずれ全てが無駄だったと悟るだろう。 어째선지 그냥 가버리는 나쁜 아재. すまなかったな。お前の覚悟を踏みにじるような真似をしてしまって。俺は人間をみんなを救いたい。救おう、必ず。ご報告いたします。無事探し出せました。詳しくはこちらを。バミリオ様からの手紙です。そうか救いたいか人間を 그는 미소를 되찾을 수 있을까요? 현기증 난단 말이에요. 얼른 이기 주세요. 行こう、新庄へ。